静岡県東部でフォルクローレを演奏するグループミルカムルカの皆さんです。フォルクローレとは南米大陸のアンデス山脈、その昔インカ帝国があったあたりの民族音楽です。グループ名のミルカミルカ、インカ帝国の公用語であるケチュア語でさまざまな色が混じり合ったという意味です。年齢、性別、職業が異なるさまざまなメンバーが集まって地球の裏側の音楽を演奏しております。今日は皆様にはるか遠くアンデスの風景を感じていただけるように頑張ります。それではミルカイミルカの演奏をお楽しみください。よろしくお願いいたします。こちら呼んでいただきましてありがとうございます。東部地区でですねフォルクローレという音楽をやらせていただいています。いろんなイベントですとかお祭りとかですね、呼んでいただきまして大変ご好評をいただいておりますと自画自賛しておりますけれど、どうぞよろしくお願いいたします。1曲目は「ベラ・アティ」と言いまして「愛する人へ」という結婚式とかに歌われる曲を、演奏しました。続いては2曲目「チューニョの花が咲く頃に」って歌なんですけど、すごくリズム感のいい曲ではありますが歌の内容は失恋の歌なんです。それでは「チューニョの花が咲く頃に」お送りします。
してくれるととてもこちらも嬉しく思います。で黙って聞いてるよりこうやって楽しんでもらえたらいいので、遠慮なく手拍子したり動いたりしていただいて結構でございます。じっとしてないでください。その次はちょっと静かな曲になります。ムナスカチャイ愛してるという意味の曲でございます。したでしょうか。次は後半3曲いきます。
ちょっとここで珍しい楽器なので楽器紹介いたします。メロディーをやっているのがケーナ、この縦笛です。お願いします。これがケーナです。皆さんフォルクローレ、断片楽というと一番まずこれが思い浮かぶと思います。そして、この曲で一番すぐ思い浮かべるのがこの曲だと思います。桃井ちゃんになってしまいました。そこ失敗しちゃダメかと。失敗してしまいました。ケーナです。続いてサンポーニャです。はい、これがサンポーニャという笛の一種です。笛の中でも原始的な笛なんですね。穴が開いてなくて1本が1つの音階しか出ないという結構忙しい楽器なんですね。こんな感じの音がします。風のような音がするサンポーニャでした。私たちの音楽は南米の音楽、特にペルー、ボリビア、アルゼンチン地方の山脈の音楽なんですけど、次にやりますのは「高原のどこかで」という曲です。ボリビアの伝承地方のボリビアの伝承曲に、東京で活動しているセレシーサスさん、お姉さん方の綺麗な方たちがやってるんですけど、その人たちが歌詞を作ってくれた曲をカバーさせていただきます。でその中にアルパカの群れとかシークの音がっていう歌詞が出てくるんですけど、シークの音はそのアルパカの群れを誘導して実はこれの音なんです。そんなイメージがつく曲を歌わせていただきます。よろしくお願いします。
一緒に参加してください。次ははって皆さんに協力してほしいところがあるので、このお兄さんが準備ですよって言ったら準備をしてはって言ってください。ちょっと練習しますよ。ちょっと練習しますんで、皆さん右手をですね、拳を握ってビビレバラディはそんな感じです。すごい。そんな感じでいきますよ。
活躍されているということで、はい、この後の予定とかって何かありますか？皆さんにご報告。今月の第3週の日曜日は、塚原三島市の塚原っていう、神社でお祭りに呼ばれてます。であとは、10月23日第4日曜日は、清水町の柿田川運動公園でまた国際交流イベントがありまして、そこに呼ばれています。はい、またお会いできるといいですね、皆さん。はい、今日はですね、フォルクローレミルカの皆さんに演奏をしていただきました。ありがとうございました。